これから3回目の登山行ってきます。次は東の原登山口。すぐそこに リフト越えると歩きやすいぞ。よし。ミスター。11時10分ぐらいに東の原ルートで二三部山で、これからまた縦走路を通って太平山に向かいます。いや、次孫三部。ここすごい綺麗。コーヒー飲みたかったもん。さすがに疲れたな。孫三部到着。11時45分孫三部に着きました。暑さもあってか疲れました。夫婦松ルートです。おー、すごいな、このルートは。かなりきついな、ここ。12時14分。次は、夫婦松ルート。登ります。足だいぶ来てるんですけど、トライアスロンのレースはバイク終わった時点で両足痙攣 しながらスタートして42キロ走りますからね。前回比べたら全然大丈夫。今から4回目の登山、夫婦松ルート登りたいと思います。疲れた。こらきついぞ。その時の富士山合宿はサッカー部なのにボールを使わないメニューも多くて、もうほぼ走り合宿みたいな感じでやってて、でしかも高校の部活なんで、やっぱみんなご飯いっぱい食べろ、体を大きくするためにご飯いっぱい食べろって言われて、でもう大食いと走りのメニューって相性最悪じゃないですか。それなのにめっちゃ食わされて、なるべくバレないようにあんま食べないようにしてたんですけど、キーパー、僕ゴールキーパーだったんですけど、キーパーの先輩で、おい、おっさん、僕、おっさんって言われてたんですけど、なんかおっさんっぽかったんで、おい、おっさん、もう茶碗空いてんじゃねえのかとか言われて、もうずっと監視されてて、で、俺がついてきてやるよとか
行ってて、で茶碗持ってかれて、でいざ戻ってきてみるともう本当にいわゆる漫画盛りみたいな、ご飯てんこ盛りで、それだけならかなり嫌な先輩なんですけど、自分の茶碗持ってて同じように持ってってるんですよ。同じように持ってきて、だから漫画盛り2つ、だから俺も食うからお前も頑張れっていう感じで、それがもうめちゃくちゃかっこよくて、やっぱ口だけなら口だけ言う先輩なんて、まあ、いっぱいいますけど、やっぱ自分も食うからっていう、ほんとその時やっぱりかっけえなと思って、めちゃくちゃかっこいいですよね。だからそういう、だからあの出来事はなんていうか、かっこよさは結構今後の、その後の僕の人生にかなり性格としては影響を与えたかなと思ってます。すげえ急だなこれ。これはきつい。13時3分、何分だ、38分かかりました。疲れた、急すぎるな。小三部行きたいと思います。1時半です。小三部山に到着しました。あとは小三部山戻って、その途中でルート往復したら終わり、最後下ったら終わりですね。きつい。小三部山から小三部山、めっちゃいいわやっぱ。ああ戻ってきた。はい、着いた。2時10分戻ってきたぞ。はい、小三部山に戻ってきました。2時10分、ラスト西の原ルート行ってきます。このルートは景色最高だな。最高。石が多くてちょっと怖い。西の原登山口降りてきました。最後の5回目の登山、西の原登山道登って行きたいと思います。15時、
一時期東京の西の方にある稲城ってところに住んでたんですけど、ある日ね、僕大学でトライアスロンだったんですけど、そのチームメイト一緒に山中湖行きましょうって自転車で誘われたもんで、あ、いいよって行って、僕そのまま山中湖着いて御殿場のスーパー銭湯で一泊して、まあ、深夜にそこ出て御殿場口5合目まで自転車行って行って、まあ夜明けと同時に登山開始して、まあ、頂上まで行くことができて、着いた時間が11時ぐらいかな。で、まあ、12時前まで頂上いたんですけど、僕その日東京で18時から、まあ、バイトがあって12時ちょっと前に頂上出発したんで、もう6時間後頂上いる6時間後にはもう東京でバイトしなきゃいけないっていうすげえ状況になってて、けどなんとか走って下って自転車で約100キロ漕いで、まあ、下り基調だったんで楽っちゃ楽だったんですけど、なんとか間に合ってねバイト行って、もう寝ながら皿洗ってましたけどね。バイト仲間に小林さん午前中何やってたんですかって聞かれて、いや昼ぐらいまで富士山いたよってめっちゃびっくりしてました。はい、そう、上昇量が3000、これはすごいぞ、多分知らんけど、やった。よし、よっしゃーい、えい、これにいいか。はい、着きました。あー、イエーイ、もう最後は疲れた、下ります。はい、というわけですごいもう足震えちゃってるわ。はい、6時半に出発しまして、今現在16時50分、10時間20分ぐらいの登山を終えてきました。いやー疲れた、疲れました、でもやりきりました、イエーイ。あー疲れたな、一番辛かったのどこだろう。三瓶温泉から来るルートが一番急で辛かったかも。途中歩きながらなんでこの企画を思い浮かんじゃったんだろうと思ってね、結構きつかったです。本当に4つ目ぐらいの登山道を歩いてる時にやめようかなって思ったんですけど、なんとか無事に、一筆書き達成することができました。ありがとうございました。やった。ということで以上、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。